ス、お片付けソングを開いて。アイリス。
アレクサ、お片付けソングを開いて。今日も楽しくお片付けをしよう。お片付け頑張ろう。アレクサ、ホームに戻る。アレクサ、ピカチュウを呼んで。アレクサ、今日のニュースは？最新のニュースです。NHK から。男性の転換の治療目的などで使用されています。国内では大麻取締法で使用が禁じられていて。アレクサ、歯磨きくんを開いて。それでは元気に歯を磨こう。アレクサ、終了する。停止しました。もう一度歯磨きを始めるには、アレクサ、再開と言ってください。